くらでしょうか。月給で15万、だから年収180万円ですか、はい、とにかく命がけでやりましたので、もう年収1000万したらもう夢のまた夢みたいな美容業界でしたので、はい、嬉しかったですね。新時代の経営者、山下誠二独占インタビュー。今日はですね、給料の上がり方、成功した人たちって初めどれぐらいの給料から始まってどういう段階で上がっていったのか、これ具体的に知りたいという方が多くてですね、はい、成功した人たちって今はお金持ちなんですよ。どういう上がり方を段階踏んでるのか知りたいという方がとても多くてですね、いいですか、今日お聞きして、はいはい、まず山下さん、初任給いくらでしょう。月給で15万、だから年収180万円ですか、はい、ですね。手取りで言うと12万ぐらいでしょうね、はい、でここからどれぐらいの上がり幅で上がるんですか。年に5000円ですかね、はい、まあ、上がっても1万円だったんじゃないでしょうか。それだと10万円上げるには10年かかる計算になってしまいますよね。そうですね、単純に、はい、19歳で社会に出まして、はい、まあ、月給15万円ですよね、はい、なので手取りだと12万円ぐらいだったんですよ、はい、そこからまあ半年に5000円とか、はい、まあ、1年で1万円とかですので、まあ、16万円17万円と2年目3年目と上がりまして、でそこからまあ4年目に技術者にデビューしまして、はい、そこで3万円上がったんじゃないですかね。そこでやっと20万超えるような形ですか。そうですね、20万やや超えて21万とかそのぐらいだったと記憶してますけどね。山下さんが20万円を超えるまでに約4年ぐらいかかってるってことですか。そうですね、うん、それで今のアースに入りまして24歳の時、はい、この時に初めて歩合制というものも経験して、ここでは頑張ったら頑張っただけ給与も増えるのような形で、まあ、すぐに35万ですか、入社初月で35万円になって、これはびっくりしました。今までよりも10万円ぐらい上がってますからね、はい、そこからまたさらに1年後には月給で100万超えてたんですよ。そこから飛躍的に伸びてますよね。自分の歩合だけで月給100万超えるようになって、いい時は120、30万円の月給になるようになりまして、まあ年間で言ったら1200万になったのが26歳の時ですかね、はい、うん、もう年収1000万したらもう夢のまた夢みたいな美容業界でしたので、はい、そこでそれをこうできたっていうのは嬉しかったですね。美容師さんでそこまでお給料を取るにはどれぐらいのお客様1日に必要なんですか。月で言ったら500人とか600人を担当してましたので、1日20人から30人とかっていうのをやってたじゃないですか。割合的に何パーセントぐらいなんですか、そこまでたどり着ける美容師さんって。 5%、3% ぐらいなんじゃないですかね。スタイリストとしての限界値までは行ったわけですか。自分なりの限界行きました。ですよね、はい、年収1200万っていうのが個人の限界だなと思ったんですよね、はい、ただ月給100万でやるのが、うん、これ以上は個人の頑張りではできないなっていう限界を見えたんですよ。でそこの次のステップで経営者になったんです。それはお店を出店するという。そうです、はい、とにかく命がけでやりましたので、おかげさまでうまくいって、27歳の時に年収1500万になったんですね。銀座店と静岡駅前店2店舗やってまして、
ですね、我々も美容室やってますから、はい、共存共栄っていうのもあるんですけど、それは本当に成功した方の考え方であって、はい、最初はやっぱり奪うか奪われるかですよ、うん、なぜみんなが成功の法則の本をたくさん読んでるのにうまくいかないか、これは成功した後の考えを学んでる常識の部分をやってるから、いつまでたってもうまくいかないんです。この飛行機が飛び立っていく助走から上に行くまで、安定飛行に入るまで、この成功するまでの非常識な部分を真似した方がいいよっていうことです。山下さんのおっしゃいました非常識という部分が多分相当肝な話だと思うんですけど、具体的な例ってありますか？例えば初めて出店した時、静岡の駅前に店舗を初めて、はい、撮影できましたよね、はい、出店したんですけれども、はい、当然お金ないわけじゃないですか、はい、だから少しでもお客様のサービスに回る部分にお金をかけたり、広告宣伝にお金をかけたりしたいわけですよ、はい、まあ、そんな時に現地にまだスタッフもいませんから、はい、東京からヘルプで行きまして、はい、まあ、借りた部屋もワンルームですか、はいはい、うん、でそこに、まあ、普通は1人2人だと思うんですけれども、はい、私たち13人泊まりましたから、そのワンルームに、はいはい、で、まあ、ベランダまではみ出して、はい、でその宿泊費とか、はい、バカになりませんからね、朝になると、はい、お湯が4人目か5人目になるとシャワーのお湯が出なくなるんですよはい、まだ寒いんですよ、2月か3月なんで、うん、あれもいい体験でしたね。そのぐらい経費を節約してかけるべきところにかけていかないと、もう成功した方と違って我々にはまだ資源が何もないわけですから、そこまでするかぐらいのことをやっぱしないと、はい、その領域に行かないってことですね。もう一点集中させなきゃダメですね、全てのパワーをそこに集めて、この分野だけは勝つっていう風にしないと、はい、で今でこそ新幹線で移動してますが、はい、もう新幹線なんかもう絶対ありえないですよ、もう夜行列車、はい、または夜行バスのどちらかですね。そこから1500万の壁っていうのまた突破していくわけですか？突破しましたね、はい、28で2000万を超えたんですよ。これは店舗展開をまたしたんですか？しました。もう1店舗名古屋の駅前に出しまして、はい、うん、またそこもうまくいって上がりましたね。でそっからはすごく加速しましたね。28歳で年収2000万を超えて、29歳で4000万、年収4000万円、これ2倍になったんですよ。30歳で年収6000万いって、31歳でまたボーンと上がって年収1億円にいったんですよ。26歳7歳以降はポンポンポンとこうすごいスピードで上がってたんですけれども、こう見えてるからまさかここにこのまま到達するとは思えないじゃないですか。このまま行くんだなとこう思うんですけど、でもこの期間で歩いていくと急にこう行くんですね。途中から倍々になるじゃないですか、はい、そのポイントって何なんですか？やはり最初のその19歳で社会に出て25歳までの準備がすごかったんだと思うんですよ、うん、もう勝負はここで決まってたなっていう感じはします。だから私スタッフに言うには25歳までが勝負だぞと言いますね。ここでもう準備してきたものが違うから、あとはもう急激に行きますよね、まあ、その給与がまだ安いと思ってる期間でいかに根を張るかです。この根っこっていうのはこう地面から見えませんから、ずっと深く張る、まあ、家を建てるのも一緒ですよね。大きな家を建てるにはいかにこう下にまで杭を打ち込んで、そうすればあっという間に大きな家が建ちますよね。山下さん、25歳までは勝負おっしゃってるんですか？動画見た人が25歳超えちゃってて、ああ戻れないってなった人ってどうすればいいんですか？今からやればいいんじゃないですかね。間に合いますか？間に合います。ただ私が25歳までが勝負って言ったのは、一番ここが効率がいいということです。誰もが今後の自分の人生を考えたら今日が一番若いはずなんですよ。今は気づいても全然遅くないです。